街中が輝き出し、人々の笑顔があふれ、誰もが心を躍らせるクリスマスがやってきました。天使がついたベルだったんだ。夢が叶う天使のベルを
お互いに送り合ったのが私たちの初めてのクリスマスプレゼントだったのよ。初めてのクリスマスプレゼントが同じ天使のベル？天使がママとパパを結びつけてくれたんだよ。天使は目には見えないけれど、いつもあなたたちのそばにいて愛を届けてくれるのよ。ベルの音が鳴るとそこへ天使が来てくれるのさ。すごい。ねえパパ、ママ、そのベル僕たちに貸してくれる？Thank you.
天使のベルが鳴った。もっと鳴らしてみよう。もっと、もっと。どうしよう、ベルが壊れちゃった。パパとママの大事な天使のベル、お兄ちゃんどうしよう。グレース、教会へ行ってお祈りしよう。天使さんにベルを直してもらえるように。ベルを壊してしまったティミーとグレースは、天使に祈りを捧げるために教会へと向かいました。テーブルの上に手紙があって、この教会に来るようにと書いてあったけど、あの子たちどこにいるのかしら。ティミー、グレース、どこだ。いたずらしないで出ておいで。
届けてくれるのです。あなたが愛する人を思い、愛する人の幸せを祈る時、あなたの胸に温かい光が灯るのです。天使はその光を見つけ、愛する人へ届けてくれるのです。あなたが愛する人がいること、あなたを愛してくれる人がいること、そして今あなたがここにいること、それはすべて奇跡なのです。We wish you a Merry Christmas. This holiday season, as you think of those you cherish, a light will be born within your heart. Angels will find that light and deliver it to your loved ones. To love and to be loved, and your being here tonight are all part of the miracle.Ladies and gentlemen, boys and girls, we hope you enjoyed The Voice of an Angel, presented by Edion and Kintetsu Department Store.